どうも皆さんこんにちは、こんばんは、ケリーです。ダークウッドの続きをプレイしていきたいと思います。前回ですね、このキノコ山に、行きまして、私はキノコばあさんを食べてしまったんですけども、でまあ奥になんか少年が一人いて、まあ、今後なんかあるんですかね。でまあ戻ってきたところですね。で今回は、まあ、このダークレイク、あダークレイクじゃない、グレートレイク、もうちょっと気になるんですけど、今回はこっち側ですかね。下半分だいたい見て回ったんで、今度はこう上半分、こっち側の壁沿いからこうぐるーっと行く感じで、ちょっと探索してみようかなと思います。いやほんとね、このゲームめちゃくちゃ面白いんですよね。ほんとどこかローカライズしてくれないかなと本当に思いますね。もったいない、このゲーム本当にいろんな人にやってほしい。あれ？これなんだ？これ、あ、そうそうそう。そうだ。ここぐるっと回る前に、僕ですね、自分の動画をちょっと見直して、気づいたことがあったんですよ。前々回ですかね。行けなかった家があったんですよ。それをひょっとしたらこの方法で行けるんじゃないかっていう方法をちょっとですねひらめいたんで、それをちょっと試したい。ここですね、この扉の奥にあるこれが多分邪魔で開けれないと思うんですよね。なのでここからこいつを設置、ここが最大距離かな、設置して銃をぶっ放してあれを壊すとどうよ。これでいけるんじゃないの？いけたー。フレアとパンと弾使うほどのことじゃなかったかな。うわ、いらな。なんか裏にあるとか下にあるとか、これだけ。いやー、これだったらやんなくてよかったかな。まあ布はまあ貴重といえば貴重ですけどね。こういうのもういらないような気がするんですよ。2個、もう1個ありますし。
よし、では探索に行きましょうか。出ないですね。なんかいる。なんかいる。あ、鎖に繋がってない。ここは？何もなし？また穴があるよ。何なんだろう。なんかいるな。懐かしい敵。やお。痛いよ。欲しいのは布。食らったかな。あ、お薬が欲しい。石ころと、あ、そっか、死体は交換できないんだ。木の棒もいらない。なんだ、何の音？
ガソリンは必要。肉と交換して、空のポット、雨降るっていうお知らせですか。これは今食べて、だいぶ右上まで。雨降ると、日中でも暗くなっちゃって、本当に見づらい。ロケーション。丸太？木が いっぱい取れる？暗いな。ランタン。これなんだろう。釘だけとりあえずもらって、がいける？いや、ちょっと待ってね。なんか動いてるけど、これはなん？メタルドア、キーが必要。持ってない。うわあ、びっくりした。ちょっと待って、本当にびっくりした今。遠いところで死んだ。わあ、弾落としてる。16時か。いけるかな。取りに行ってみますか。いた。なんか取りに
途中で死ぬような気がする。ここから真上。待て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 。飛ばない。ちょっと待て、ちょっと待て。やばいやばい。いやあ、とりあえず着きましたね。一応回復して、さっきのやつまたいるかな。あー、ダメだ、やっぱ暗い、ここは暗い。よし、これじゃない。全部取れるかな。よし、回復がないから18時半、19時。ああ、これも帰らないと。待った待った、なんかこの辺いっぱいロケーションが。やばい、もう30分しかない。よし、戻ってきた。うわ、とりあえずそうだな、お薬だけ取って、
った。よし。違う違う。なんとか。まずは、
を打って、ランタンもだいぶ消費したんで、ランタンも打って、買うものは、はい、こんな感じですかね。はい、では時間がですねちょうどいいので、今回はこの辺で終了にしたいと思います。次回もまあここですかね、ここからまあこういく感じ、もしかしたら放送外でここだけ探索しちゃうかもしれないですね。はい、それではご視聴ありがとうございました。